僕が今まで一番タイトだったのは、もう行き先忘れましたけど、まだ成田から国際線が全て出てる頃なので、もう15、6年、いやもっと前かな。火曜日にアメリカに出発して、金曜日に日本に帰ってきて、次の週のまた火曜日あたりにヨーロッパ行ったり、でその週の間に帰ってくるっていうのを8週続けたことがあるんですけど、若かったからできたというか、え、そんな仕事があるの？行く行くみたいな、何も考えずに行ってましたね。しかももちろん全部エコノミーで、毎回リムジンバスで成田まで行って、本屋さんに行ってももう買う本がないって、新刊が出てないですからね。飛行機に乗ってもほぼ同じ航空会社に乗ってたんだと思うんですけど、見る映画がなくなってしまいまして、その移動の間の時間つぶしとかに身もだえた記憶があります。